Na, Freunde, wer hat Bock auf einen Kampf gegen Sally Boy? Aber erst einmal soll er vielleicht doch irgendwie was futtern oder sowas noch irgendwie haben, damit wir ein bisschen damit wir ein bisschen gefrischt sind und so. Und das hier. Yummy, yummy. Da soll irgendwo Cell sein. Oh. Verzeihung, war keine Absicht. セルの野郎を見つけてもお前は手を出すな。18号たちの姿が見えん。この辺りのどこかの島に隠れているな。よかろう。聞こえるか18号。姿を見せるんだ。見せなければ島を順に破壊する。わかった。現れんか。面倒をかけやがって。貴様はベジータ。貴様がセルか。あいつはベジータ。わざわざ何しに来た。まさかこの私を倒しに来たつもりか。倒しに来たんじゃない。跡形もないほどバラバラにしてやるんだ。私をバラバラに貴様があまりにバカバカしい発言に呆れるしかないな。よーく見るがいい、セル。貴様のそのいやらしい薄ら笑いを消してやるぜ。Sieht beinahe aus wie ein zweifacher Super Saiyajin. Ja, ich meine, ist zwar schön, aber ich kann diese Form gar nicht nutzen. Da können wir vorstellen, dass das ein Super Saiyajin 2 sein könnte. どうした？居眠りでもしてやがるのか。この程度で生きがるんじゃないぞ。 Schwierig, weil Vegeta ist nun mal so. Ein bisschen mehr als du vor allem. Okay, ich würde sagen, es ist Super Vegeta sauer. Hast du gerade. どうやら修行で差がつきすぎてしまったらしいな。バカな。貴様はベジータだろ。違うのか。違うな。俺はスーパーベジータだ。スーパーベゲータ。とてつもなくでかい気を感じて来てみたけど、すげえ
あれが新しいベジータか。トランクスもあんなに強くなってるんだろうか。悟空とご飯は来てないみたいだな。あ、人造人間たちだ。こんなところにいたのか。セルもベジータもトランクスも気づいてないのか。10メートル以内に近づかないとコントローラーは効果がないんだよな。よし。どうやら本当に目いっぱいパワーを出してその程度だったようだな。がっかりさせやがって。うわー、ちくしょう、ちくしょう。完全体になれさえすれば。ほう、貴様が完全体になりさえすればこの俺には負けんというのか。その通りだ。絶対に負けません。おお。よし。10メートル以内。このコントローラーで18号をストップさせても、破壊しなきゃセルに吸収されてしまう。チャンスは今しかないんだ。じゃあね。お前はあれはまさか緊急停止コントローラー。なぜあいつが。 Interessant, dass er das nur vom Aussehen her beurteilen kann. Könnte ja eine Fernbedienung sein, damit das ein Flugzeug ruft oder so. Also ich meine, woher weiß die jetzt, aber ist ja egal. ブルマさん、ごめん。うまく逃げるんだ。絶対セルに吸収されないでくれ。頼む。なぜだ。なぜそいつを壊した。チャンスだったはずだろ。それは。私が完全体になりさえすれば、パワー、スピード、技、頭脳、精神力、全てにおいて完全な存在になる。コンピューターはそう答えたんだ。あれほど歴然たる差があっても完全体にさえなればこの俺に勝てるというのか。何度同じことを言わせるつもりだ。貴様となら間違いなく勝てるぞ。おお。父さん、まさか。Oh doch, genau das. お前たちサイヤ人は根っからの戦闘民族だ。戦ってみたいだろう。完全体になった私と。いいだろう。貴様の罠にまんまとかかってやる。完全体とやらになるがいい。行け父さん。父さんは逃がしてもこの俺は逃がさんぞ。おいベジータ、こいつは何とかしてくれよ。18号、あんなところに隠れていやがったのか。おーい、セルに見つかったぞー。しまった。完全体にはさせんぞ。邪魔はさせんぞトランクス。おのれ。ついに完全体になる時が来た。父さんは間違っている。あいつを完全体にしてはいけないんだ。情けないやつめ。セルがどう強くなるのか見たいと思わんのか。
俺はそんなもの見たくない。地獄のような未来はもうたくさんだ。太陽剣しまった目がやめろ18号いよいよ完全体に変身か。今度こそがっかりさせるなよ。Tja, jetzt haben wir den Salat. 出来上がりか。ついにセルは18号を吸収して完全体へとなった。18号を吸収され、クリリンは怒りの拳をセルに向けるが、圧倒的な力で返り討ちにあってしまう。トランクスが預かっていた仙図で一命を取り留めたクリリンは、完全体となったセルの強さに驚愕していた。完全体との戦いを望んでいたベジータは不敵な笑みを浮かべセルを挑発する。落ち着きを取り戻したセルは挑発を冷静に受け止め、進化は究極へ。全てを圧倒する完全体。君が私のウォーミングアップを手伝ってくれるかな。ウォーミングアップでおしまいにしてやるぜ。よろしく。Vegeta, was hast du 思 getan? った通り、完全体になっても大したことはなさそうだな。 Kann ich eigentlich zurück? Nee, geht gar nicht, wa?だからウォーミングアップと言ったではないか。Das ist Freezers Technik. 本気でやりやがれ。では少しだけ。 Okay, die Reichweite ist begrenzt. Vegeta wäre so mit Blocken? Schon was davon gehört. Alter! Vegeta. Wenn voll am Dissen ist. おやおや、差が大きすぎて戦いがつまらないとお前が言った言葉をお返ししなければいかんかな。さてと、そろそろ殺してしまうか。何してんだトランクス。早く助けないと本当にベジータは死んじまうぞ。父さんは
俺や悟空さんに助けられることの方がセルにやられてしまうよりずっと屈辱なんです。そりゃそうかもしれないけど。父さんがセルとの戦いで気を失ったら助けに入ります。Also jetzt. しぶといな。まだかろうじて生きているようだ。今すぐ楽にしてやるぞ、ベジータ。トランクス。お前を殺すぞセル。強気なセリフだな、トランクス。クリリンさん、父さんを連れて遠くへ離れていてください。うん。トランクスの木が極端に小さくなった。 Oh, schade. Ich dachte, jetzt würden wir Ultra Trunks erleben. セルの木はでかいまま やられちまったのか。大変だ。起きろベジータ。お前にもベジータにも随分失望させられた。もっと楽しめるかと期待したが、最後に質問がある。お前たちは私に乾杯したとはいえ、短時間で急激に実力をアップさせてきた。時間があればさらなるアップも可能か。やってみなけりゃわからん。だがなぜそんなことを聞く。可能性がないわけでもないか。次の質問だ。孫悟空は何をしている。なぜここに現れないのだ。悟空さんは貴様を倒すための修行中だ。悟空さんなら必ず願いを叶えてくれるぞ。俺はそう確信している。いい答えだ。では武道大会を開いてやる。武道大会。 Ein Budokai Tenkaichi. 10日後の12時にしよう。大サービスだ。せいぜい強くなって楽しませてくれ。一体何のことだ。お前は知らんかもしれんが、かつて天下一武道会という大会があった。 Und es gab auch mal Videospiele, die so hießen. そいつを再現してやろうというのだ。ただしお前たちの相手は私一人でいい。1対1で戦い、私が勝ったら次の者がまた私と戦うのだ。場所など詳しいことは近いうちに知らせてやる。テレビ放送を通してでもな。 Klar, warum auch über ein YouTube-Video oder so. 待てセル。武道大会の目的は何だ。そして最終目的は。武道大会の目的は強さの確認と全世界を恐怖に陥れること。最終目的は特にありはしない。あえて言えば楽しむことが目的かな。一番の目的はもちろん恐怖に怯え引きつった人間どもの顔を見ることだ。それでは楽しみにしているぞ。その後トランクスは先頭で回復したベジータとクリリンにセルが提案した武道大会のことを説明した。武道大会。俺たちを使って遊んでやがる。ちくしょう。俺悟空さんたちが出てきたらもう一度精神と時の部屋で修行してみるつもりです。貴様もカカロットも必要ない。この俺がまたあの部屋を使えば済むことだ。俺も大会に出る。
頼む。俺をカプセルコーポレーションに連れて行って直してくれ。役に立ってみせる。ふざけるな。貴様もドクターゲロの作った人造人間だ。いいよ、俺が連れてって頼んでやる。強い仲間が一人でもたくさん欲しいからな。クリリンさん、心配しなくていい。こいつは多分悪いやつじゃないと思う。セルに飲み込まれたあの二人だってそんなにひどいやつじゃなかった。お前のいた未来の悪い人造人間とは違うんだよ、次元そのものが。